じゃあやります。ドラケン前の人のプレーね、ぶっちゃけほんまに50分ぐらい持った。どれぐらいで取れるかわからんけど、やってきます。まだセットしてもらったばっかり揺れてるけど、もうね、いろいろ覚悟してるんで、もう見てくれてる方たちもね、覚悟して見てほしいなと。なるほど、最初は動くねんな、ここは。それが上手いところ。最初はもうがっつり動かしていく。すげえ有料台に見えるな。この最初左に進めていくまでの間に感覚をつかみたい。奥行きの感覚とアームのこのひねりの感覚を。お、やばいな。ビニールの部分が横にあるとちょっと不利なんで、回ってきてほしいな。ここちょっとわざと奥気味に。じゃあ後気味でギリギリで落とします。なるほど、いくら以内で買ったら得なんやろ。5,000〜6,000円ぐらいで取れたらまあいい方ですかね。いえ、まだ進むからね、全然許せる。この調子でガンガン進めていきます。爪が降りるときの動きでしか進まないですね。で、爪が降りるときの動きで進め。テープがある場所がね、棒に当たってるから、ちょっと滑り止めの効果発揮されてる。横を向けたいんですけど、難しいな。とかね、あ、ミスだ。攻めすぎたかも。うわー、やりすぎた。さっきね、1万使ってもゲットできずに帰ったお店があったんですけど、あっこマジでやばかった。僕の後に来た人もみんなやめてましたからね。 OK、ドラケンに関してはね、マイキーのフィギュアが出る前にもう受注があって、そこで受注締め切ってるんで、まさかね、こんなにこのシリーズが人気出ると思ってなくて、あんまり多く仕入れてないゲームセンターが多いみたいです。で、おー、元の人も結局はアシストで最終ゲット。よし、今の位置をついていって、景品を、ボールをちょっとね、斜め向けていきたいんですよね。この位置やと今は進むけど最終的に進まんくなるから怖いな。ここでちょっと手前気味に。どうや、やばいやばい、進まんくなってきた。マジですごい設定やな。いくらで取れるか楽しみやな。2000年目、わざとちょっと手前気味に落として、はじけ。 OK、 今のいいな。ちょっとこの方法でボールの向きを変えていきます。
下手くそかな。ちょっとミスりましたね。これでボールの向きを変えていく。わざと手前をスッとする。うん。ちょっと変わったよな。いいで。よし。で向き変われ。なるほど。じゃあ下げのパワーで進めていきます。これ以上ボール傾けるのちょっとむずそうなんで、もう爪でこう地道に進めていきます。いけ。でボール傾け。すごいね。お3000円目。1万覚悟するやつかな。はいはいはい。いやーマジで5ミリずつぐらい進んでんのかな。むずいね、ほんまに。そろそろね、まもなく右アームが使えなくなってきます。ただ言って進むのが超遅いから、まだもうちょいいけるから。ここいけ。 OK。 いいな。下に押した時にアームがちょっとぐらつく。それでわずかに左に進む感じですね。もうこれほら、もう初期位置で、初期位置でギリギリ進むレベル。ほら、まだいけるかな。あ、まだちょっといける。うん、もう叩くレベルで行くとまだちょっとだけね進むんで、 OK。 なるほど。いやでもむずいわ。叩くレベルで落とす。で一番ボールの、あーさすがにそろそろ来なくなりましたね。よし、じゃあ難しいけど、ここからは左使っていきます。左むずいからな、ここのこれぐらいかな。もうちょっと右か。この位置で左ってちょっと速くない？この位置でハマっちゃうと絶対取れないんですよね。この位置やと。よし。よし、じゃあ続き。ちなみにもう右は一切使えないですね。これどうやら。さすがにこの位置やとまだ無理やよな。もう無理や。よし、仕方ない。もう7も使ったらいいやろ。アシストの1つや2つ。もう進まないんだ、あの位置から。アシストしてもらいました。いや、きつすぎるわ、ちょっと。よし、ここで落ちんのかな、でも。
自力で取った人いんのかな。プレー待ちしてる時とかも基本、まあ、アシスト込みで取ってましたね。あ、今のクリーンヒットやな。やっぱテープがついてない向きが干渉してないと進まないですね。7500円目。7500円でドラケン取れたら安いよな。安いと思っとこ。いけ、よし、いい感じや。今のクリーンヒットですね。やっぱ攻略あれやな、セロテープの向きを最初に調整しやなあかんな。分かっててんけどできへんかってんな。とりあえずこの辺、あーちょっと左すぎたな。この辺いけ、うん、こうやって当てていってちょっとずつ滑らせていく。よし、いけ。今のもクリーンヒット結構うまいですよね。今のまだこの位置やと落ちひん気がするんで、まだ上からつかずに横を吸っていきます。 OK、 あとね1センチぐらい左に行くと多分突きで勝負できるようになってくると思うんですよ。いけ、あーやば、もしかしてもうたまり出しちゃったかな。そろそろいけそうな感じもするけど、頼む、いけ、沈まんな。いけ、よし、今のクリーンヒットなんちゃう。もうちょっと右からついた方がいいんかな。左下にパワーを逃がす感じのイメージで、あーちょっと下手やったかな。これじゃあかんねんな。左下にパワー逃がす感じなんで、ちょっと思ってるよりも右側からこの辺どう？いいんじゃない？お、今ので多分中心を捉えるとちょっと落ちるんやと思う。めっちゃ難しいな。ちょっとずつ左に来てる気がもする。あー右すぎた、違う、左すぎたんか。熱っ、熱くなってきたな、このゲーム。やば、よし、マジでもうちょっと、多分1万ぐらい今超えてるかもしれへん。いけ、お、今のクリーンヒットですよね。めっちゃいい感じだった。マジでもうちょっとや、これ余るんじゃん。よし、ここ、いけ、落ちろ。いやでもね、もうほぼ追ってきてるよ。もうちょいやな。あ、ミスったミスった。右すぎちゃう。右すぎちゃう。右すぎちゃう。よし。はい、いや、ようやくゲットして帰ってこれた。これドラケン、やった、かっこいいな、パッケージも。はいはいはい、こんな感じです。いや、あのね、ちょっとツイッターでちょっとぼやいたんですけど、あの、実は動画のね、今動画で映ってた店舗に行く前の店舗さんで、撮影してないんですけど、1万使ってもドラケン取れなかったんですよ。だから、やばいですよね。
でちょっともう多分さすがに長すぎるんでカットしてるんですけど、このドラケン撮るのに一応1万2000円かかってます。でこのドラケンを撮った店舗に行く前の店舗でも1万円使ってるんで、僕このドラケン撮るのに2万2000円かかったんですよ。めっちゃ嬉しい。多分ね2万2000円かけた人おらんと思う。